ガチャ、サミさん、英文法の時間がやってまいりました。本日の問題はこちら。10秒間でお願いいたします。さあ、正解は、まあ、A を選んだ方多いかと思います。まあ、確かに A、C、D と関係代名詞が並んでおりますので、お、関係詞だな。ってことは空所の左側先行詞はあるかなって感じで考え始めますよね。じゃあ皆さん、これ空所の左側どうなってますかということですが、こんな感じですよね。皆さん、are という B 動詞ございますので、右側保護。で、皆さん、persistent 保護なわけですから、皆さん、形容詞ですね。じゃあ皆さん、空所の左側先行詞。あると言えますかと言われたら、そうです。先行詞はありませんので、ACD は×ですね。よって正解は B。そうです。皆さん思い出してくださいね。enough to 不定詞の左側、形容詞か副詞が置けましたね。で、今回も皆さん persuasive という形容詞でございますので、enough to。で、もちろん空詞の右側、convince、動詞の原型でございますので、to を置いていただいても、つながりが見て取れますよね。ですから、やっぱり enough to で正解ですね。やってみます。構文でございます。皆さん、空所の左側をご覧くださいね。皆さん、like this は前置プラス名詞でございますので、M。となってくると、are という動詞に対する主語は左側ですよね。で、arguments が主語。で、もちろん enough to 入りますので、皆さん、左側に書けそうですね。で、皆さん、もちろん convince。後ろに名詞がございますので、他動詞。で、後ろの majority が目的語。あとは前置プラス名詞でございますので、M。で、皆さん、さらに別の動詞が出てきましたので、色分けさせてくださいね。remains to be seen。 もちろん動詞でいいんですが、じゃあ皆さん、この remains の主語はどれですかと言って直前と言わないでくださいね。皆さん、これ以前にもお伝えしましたが、皆さん、これ remains の直前、なんか主語ないなぁと思った場合は、手前全部が主語というふうに判断していただけるとうまくいきますね。ですから皆さん、文頭をご覧くださいね。このような議論が大多数の人たちを確信させる、納得させるくらい説得力のあるものかどうか、それはまだわかりませんということでよろしいかと思います。では、画面を書き換えますね。さあ、復習しやすいような画面に書き換えました。スクリーンショットする方はどうぞ。で、あとは画面の右側ですね。皆さんの指などで隠していただいて、で、丸1番から丸2番。そこに入る語句をスラスラ言えるよう活用なさっていただけますと幸いです。ということで、チャンネル登録もよろしくお願いします。